1月8日のタッチタイピングをやっています。今で10日目ぐらいですね。はい、やっていきます。決して、キーボードを見ない、それと正確性を追求してやっていきます。はい、あれダメか。あれなんで、はい、スタートです。1、1。はい。えーっと、読書を、読書感想、文を書く、書く。はい。花が、花がですね、咲き、乱れる、乱れる、中には、か、中ですね、には、丸と。で、小指で、はい。昨日から、昨日から、選挙戦が始まった。始まったた。はい。あれ。瀬戸と、大橋のに、え行ってきました。たと、あ、あった、えんこうか。らしい、自転車に、自転車、落ち車に乗ると。はい。やはり、あれ、こうか。健康第一です。しべ、しべ、えーり、え、えーり、あ、祈願が、なんかしたですか。はい。えーっと、ぼ、あ、え、僕の趣味は、趣味は、サッカーですと。自身の、ちょっと待ってよ。えこうか。じ、し、え、し、んの、メカニズムを、か、しら、しら、ら、べ、あれ
こうか。べる丸。れれあれどうですかこれね。れんきゅきゅうか。さいささいさいあそうですね。81。間違ってばっかりですね。80%。はい、もう一回いきます。はい、スタート。り、れ、き、しょうっていうのが、HO で2を書く、囲うか。はい。初、初、かは、偉大である。であった。百科事典。あ、で、し、し、で、ました。ましたと。あった。ザリ、ザリガニを、あつり、釣りにか、こう、に行くと。い、と、とか、きょ、くを、海だした歌手、歌手、手というのが HU になるのかな。はい。このやつがちょっと開きませんね。か、ん、きょう、保護は、えじゅう、あれ、を、ちょっとこのやつが、してつ、で、うん、しゃ、に、のり、の、こうか。る、えーっと、喫茶で、まち、まち、あ、わ、せ、を、した。りょう、し、んは、のか。おくもの、丸。
ここに記入をして、くださいと。丸。インドの、民族衣装を買った。あがんな。こうか。みな、83。反省点としては、丸、句読点っていうか、丸ですね。丸をちょっとうまく打てるようになると、だいぶ上がりますね。それとか、ケアリミスが多いです。注意しましょう。はい、終わりです。